ワンランク上の効果音の作り方。まず普通のサウンドを聞いてください。ここまではもうベタっと普通の感じなのですが、まず第一弾としてトレモロを入れてください。音が左右にちょっと動いてますよね。で、その後がポイントなんですけれども、リバーブをちょっと入れる。これただリバーブを入れるだけではなくて、このプリディレイというのをちょっと遅めにしてください。普通にしてしまうとちょっとベタってしちゃうんですけど、遅めにすることでちょっと立体感全然違いますよね。お試しください。